どうも、石川です。はい、これより登録販売者過去問解説講座を始めていきたいと思います。こちらの講座では、南関東ブロックの東京、神奈川、千葉、埼玉、2020年度の問111から問120までの過去問について解説をしていきたいと思います。過去問については、下の概要欄からダウンロードできるようにしておりますので、ぜひぜひご利用いただきたいと思います。はい、それでは早速始めていきましょう。最後ですね、皆さん頑張っていきましょうね。はい、動画ありがとうございますね、見ていただきまして。はい、では行きましょう。問111番です。答えはですね、4番が正解となります。緊急安全性情報に関する次の記述の正誤について正しい組み合わせはどれかということで、はい、緊急安全性情報ありましたね。あとは安全性速報についても一緒に見ていきましょう。はい、まずこの緊急安全性情報ってどんな時に出るのかっていうところで思い出していただくと、緊急安全性情報というのは緊急かつ重大な時に、出されますよね。そして安全性速報に関しては、添付文書の改訂情報よりも早く皆さんに知らせていかなくちゃいけないなというようなもの、緊急安全性情報ほどではないですけど、早く皆さんにお知らせしていきたいなっていうのが安全性速報というものになりますので、この2つの情報媒体がですねあります。で、これらのものがですね、まず誰が出しているのかっていうところもよく引っ掛けて出てきますので押さえていただきたいんですけど、誰が出しているかって言ったら厚生労働省ではないですよね。この2つは自分たちが作っている、要はお薬ですね、お薬を作っている、メーカーさん、自分たちのところで、作っているお薬に何か不具合が出た場合は自分たちが出していくので、製薬企業がこれらの情報媒体を作って、そして医薬関係者に、それらを配布していきます。で、昔は直接手渡しでしたけど、今ではですね、まあ、手渡しでもいいですし、あとはメールでもいいですし、ファックスでもいいですし、そういったところで、1ヶ月以内に配布していく、ものになっております。で、さらにそれらのものはですね、サイズが A4 サイズありましたね。そうですよね。そして、それぞれ色が分かれておりました。黄色字なのか青色なのか、そしてイエローレター、ブルーレターという名前がついておりますので、この点のところ十分に気をつけていただきたいと思います。はい。ではそんな基礎知識を入れながらですね、見ていきますと、A は正解、そして B、厚生労働省からの命令指示に基づいて作成されるため、製造販売業者の自主決定に基づいて作成されることはないよとあるんですけど、確かに、厚労省、厚生労働省がですね、命令とか出すこともあるんですけど、いや、そうじゃなくて、自分たちでこれ危ないなと思ったら、もう自分たちで出してもいいよっていうのがありますので、なので自主決定に基づいて作成されることもございます。はい。ということで、B は誤りですね。はい。そして C、A4 サイズの黄色字の印刷物で、ブルーレターとも呼ばれていますよ。うん、そうだなって思っちゃうんですけど、思い出してください。今何をやってるかというと、今こちら、緊急安全性情報のことについて問題を見ておりますので、緊急安全性情報は、黄色のイエローレターって呼ばれてますから、A4 サイズはいいんですが、青色字でブルーレターって言ったらこっちですよね。安全性速報になりますから、はい、だからいやいやそのぐらい大丈夫だよって思っちゃうんですけど、いやこれ引っかかるんですよ。何かというと、ちゃんと問題文読んでくださいねっていうところが重要なんですね。だから私一応動画のところでは毎回問題文読ませていただいております。それなぜは、なんもううざいよって思っちゃうかもしれないんですけど、いや大事なんですよ。問題をちゃんと読んで、今何の問題について解いているのかっていうところを改めて、今回ここできた方もですね、改めて、そういったところが引っかかって、ケアレスミスにつながってくるんだなって思っておいていただきたいと思いますので、よろしくお願いしますね。はい、ということで C は誤りなので、答えは4番が正解となりました。では次、112番です。医薬品の副作用情報の収集に関する、次の記述のうち正しいものの組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは4番が正解となります。A、医薬品医療機器等安全性情報報告制度は、都道府県がすべての医療、医薬関係者から副作用報告を受ける医薬品安全性情報報告制度としてスタートしましたよとあるんですけど、一番最初のスタートは違うんですよ。約3000の医療機関をモニター施設に、指定して、
そしてそこから、医薬品副作用モニター制度という制度から一番最初スタートしていきました。そうなんですよ。なので、このあたりですね。まずは歴史があったかと思います。約3000の、医療機関をモニター施設なのか、モニター薬局なのかとかっていうのがあったと思います。一番最初はここからスタートしておりますので、なので、この A は誤りとなります。いいでしょうか。はい、ということで、ここもう一度、テキストや参考書で確認していきましょうね。はい、そして B は正解、そして C、製造販売業者には医療用医薬品で使用されていた有効成分を一般用医薬品で初めて配合したものについては、承認後3、一律で5年間、安全性に関する調査及び調査結果の国への報告が求められておりますよとあるんですけど、これ誤りですね。どこかというと、承認後一律で5年間というところは違います。そうなんですよ。そうなんですね。なぜかというと、これ、まあ、約3年です。前後しますので、なので、一律で5年というわけではありません。そうなんですよ。約3年と思っておいてください。なので、3年じゃない場合、もうちょっと早い場合もあるし、もうちょっと遅い場合もあります。なので、ここ、一律でっていうところも違うし、5年間というところも違うので、約3年なんだなと、おおむね3年なんだなと思っておいていただくと良いかと思います。はい。ということで、C は誤りです。はい。そして D は正解なので、4番が正解となりました。では次行きましょう。問113番です。医薬品副作用情報の評価及び措置に関する次の記述について、括弧内に入れるべき軸の正しい組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは3番が正解となります。はい、このあたりも大丈夫でしょうか。独立行政法人医薬品医療機器総合機構というところ、まあ、略して総合機構というところ、PMDA でしたね。はい、なので、そこのところがですね、どういった関係性になっているのか、もう一度ですね、確認をしていきましょうね。はい、ということで、こちら。3番が正解という形にさせていただきます。では次行きましょう。はい。では次、問114番です。医薬品による副作用などが疑われる場合における登録販売者による報告などに関する次の記述の正誤について正しい組み合わせはどれかということで、はい。今回は登録販売者による報告です。なので簡単に言うと医薬関係者の報告ですよね。だから今回もここ、医薬関係者からなのか、それとも製薬企業なのからなのかによって違いますよね。はい、そうなんですよ。なので、そういったところを見極めながらですね、確認をしていただきたいと思いますので、はい、ということでこちら答えはですね、5番が正解となります。まあ、全部正解なんですけど、大丈夫でしょうか？はい、ということで、このあたりですね、しっかりと確認しておいてあげてください。では次行きましょう。問115番です。法の規定に基づき、医薬関係者に義務付けられている医薬品の副作用などの報告に関する次の記述の正誤について正しい組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは3番が正解となります。はい、ということで、また、医薬関係者に義務付けられている、報告の制度という、報告に関する内容、ちょっと見ていかなくちゃいけないんですけど、A は正解ですね。それから B、報告様式の記入欄、すべてに記入される必要がありますよ、とあるんですけど、これ記入される必要はございませんので、なので、わかる範囲で大丈夫です。なぜかというと、本人だったらまだわかるんですけど、家族が、要は本人が亡くなってしまった場合、家族がそれを意思なくちゃいけなかったりする場合もありますので、なので、なかなか分かんないですよね。だから、例えば家族の体重とか皆さん分かります？全員。ね、なので、そういったところ、いろいろね、細かいことが分からないので、なので、すべてに記入される必要はないよというところでは、D は誤りとなりまして、そして C と D は正解なので、3番が正解となりました。では次行きましょう。問116番です。医薬品副作用被害救済制度の給付に関する次の記述のうち、正しいものの組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは2番が正解となります。A は正解、それから B、障害児養育年金は、障害児養育年金ですね、は、医薬品の副作用により、一定程度の障害の状態にある20歳未満の人というところで、違いますよね。そうなんですよ。障害児ということで、子供と思っていただきたいと思うんですけど、じゃあ20歳未満じゃないかと思うんですけど、いや、このあたり絶妙ですよね。これ20歳未満じゃ18歳未満でしたので、B は誤りとなります。はい。そして C は正解。そして D なんですけど、相殺量。
の、給付に関しては、お葬式代ですね、に給付に関しては、請求期限がないよとあるんですけど、そんなことありませんでした。請求期限ありましたので、これは5年でしたよね。はい、ということで5年というところを忘れないようにしといてあげてください。はい、ということで、こちら答えは2番が正解となりました。では次行きましょう。問い117番です。医薬品副作用被害救済制度に関する次の記述のうち、正しいものの組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは3番が正解となります。A は正解、そして B なんですが、医薬品を適正に使用して生じた健康被害であれば、特に医療機関での治療を要さずに、寛解したような軽度なものについても給付対象となりますよ、とあるんですけど、いや、これ、例えば、お腹、いたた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 ってなって、よっ、次の日元気になった、なっちゃったっていうようなものに関しても、助けてくれますかって言ったら、いや、それは違いますよねっていう話になりますので、しっかりとですね、医療機関で入院したとか、そういったものが必要になってきますので、こちら B は誤りとなります。まあ、やむを得ない理由で入院しなくて自宅療養でやった場合もですね、もちろん認められますけど、まあ、そのようなところでは、B はですね、誤りですね。はい、それから C なんですが、診察した医師が、総合機構に対して給付請求を行うこととされているとあるんですけど、これも罰ですね。診察したい医師じゃなくて、本人または家族のみとなりますので、医師はダメですね。本人または家族となりますので、C は誤りとなります。そして D は正解なので、答えは3番が正解となりました。特に D なんですけど、こちら、事務費用と、それから、給付費に関してが、どこが出してるのかっていうのがやっぱ重要ですよね。給付費に関しては、製造販売業者から年度ごとに納付される拠出金というのが当てられますし、そして事務費用に関しては、2分の1が国の負担となってます。これ、例えば事務費用は全額国が負担してますよとか、あとは、給付費に関しても、給付費が2分の1国が請求してますよとか、いろんな引っ掛け問題出てきますから、ここは十分に気をつけていきましょうね。はい、では次行きましょう。問い118番です。医薬品 PL センターに関する次の記述の正誤について正しい組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは5番が正解となります。全部誤りですね。A なんですが、消費者が製造販売元の企業と交渉するにあたって、消費者側の立場に立って交渉の仲介や調整、斡旋を行いますよとあるんですが、これ誤りです。いや、確かに消費者側の立場に立ってくれるとありがたいんですけど、でも、公平中立、要は、そのメーカーさんと消費者の間に立って公平、中立な立場に立ってくれますから、なので、消費者に立場に立ってくれるのは、これ弁護士さんとかになっちゃいますので、なので、この PL センターに関しては、あくまでも公平、中立なんだなというところを思っていただくと良いかと思います。はい、なので A は誤り、そして B なんですが、医薬品、医薬部外品及び化粧品に関する苦情の相談を受けてますよとあるんですけど、化粧品が余計です。誤りですね。なので、医薬品、医薬部外品、この2つに関する苦情を受け付けておりますので、ここよく引っ掛け問題出ますので、例えば医療機器が入ってたりもしますから、気をつけておきましょうね。はい、ということで B は誤り。そして C、平成7年、7月の製造物責任法、これ PL 法になります。ちょっと前にも書かせていただきました。PL 法、製造物責任法になります。はい。で、こちらの施行に伴い、独立行政法人医薬品医療機器総合機構が開設しましたよ。機構じゃないですね。何かというと、こちら。日本製薬団体連合会というね。まあ、簡単に言うと、メーカーさんのね、集まっている、こう、協会みたいなもんなんだなと思っていただくといいと思います。はい。なので、そんなのが日本製薬団体連合会というものになりまして、そこが PL 法の施行に伴いですね、解説を行っていたのが PL センターというものになりますので、C は誤りとなります。はい。ということで、問い117番は5番が正解となりました。では次行きましょう。問い119番です。一般用医薬品の安全対策に関する次の記述の正誤について正しい組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは1番が正解となります。A は正解、そして B なんですが、
塩酸フェニルプロパノールアミン、PPA 製剤でしたよね。が配合された一般用医薬品による、偽アルドステロン症などの副作用症例が複数報告されて、厚労省がうんぬんかんぬんプソイドエフェドリンに変えましたよとなってるんですけど、B は誤りですね。これどこが違うかというと、偽アルドステロン症じゃないですよね。これ、脳出血などの報告が複数出たのでということで、B はこれ誤りとなります。はい、そして C、慢性肝炎患者が詳細ことを使用して、肝性肺炎が発症し、死亡例はなかったもののということで、重篤な転機に至った例もあることから、緊急安全性情報の配布が指示されたとあるんですけど、C、誤りです。何かというと、死亡例はありました。そうなんですよ。試験では何人亡くなってしまったのかというところまでは、今まで問われてきておりません。なので、ここでは死亡例があったのかなかったのかというところが、やはり大きなポイントになってきますので、なので、ありましたよね。今回ここのところでも、緊急安全性情報というのが出てきておりますから、緊急安全性情報、今回この詳細ことによる間質性肺炎ですね、インターフェロン製剤を併用したことによって起きたものなので、このあたり死亡例があったんだよというところで思い出していただきたいなと思います。はい、それからアンプル入り風邪薬のところでも、死亡例がありましたよね。はい、ということでこの2種類のところでは死亡例出ておりますから、ここのところ十分そこのところもですね、しっかりと見極めながら押さえていただきたいなと思います。はい、ということで C は誤り、そして D は正解なので1番が正解となりました。では次行きましょう。問い110、120番ですね、最後ですね。医薬品の適正使用及びその啓発活動に関する次の記述の正誤について正しい組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは4番が正解となります。A なんですが、薬物依存は、違法薬物によってのみ生じるものである一般用医薬品では生じることはないよう、違いますよね。一般用医薬品でも生じちゃいますよね。そうですよね。乱用の恐れがあるものとしていろいろありましたね。なので、そのあたり第4章もう一回確認していただきたいし、それから第3章のところでもそういったものありましたので、ぜひぜひそのあたりで、しっかりと復習しておいてくださいね。はい。ということで、A は誤り、そして B、C、D は正解なので、答えは4番が正解となりました。で、ちなみになんですけど、C と D、あと BCD もいろんな引っ掛け問題出てきます。なので、特に B もですね、社会的な弊害を生じる恐れはないよとか出てくることもありますし、それから C と D に関しては日付が出てきますよね。だからここのところでいろんな引っ掛け問題が出てきますので、そのようなところをちゃんと押さえながらですね、引っ掛からないようにしておいていただきたいと思います。はい、ということで、南関東ブロック120問全部終わりました。ということで皆さん、どうでしょうか。確かに難しい問題もただ見られました。ただ、あくまでもまだ今の段階では基本的なところが抑えられている。基本的なところというのは、毎回過去問やってよく出てくるようなところがちゃんと抑えられていれば合格することが確実にできますので、ぜひ難しい問題だけにとらわれずにですね、基本的なところ、よく出てくるところをしっかりと、抑えていただければ必ず合格につながりますね、皆さん。頑張っていきましょうね。はい、ということで、今回もですね、動画をいいなと見ていただいた方はですね、ぜひ LINE アットなどに登録していただきますと、質問などいろいろお受けしておりますので、無料ですよ、お受けしておりますので、ぜひぜひご利用いただきたいと思います。はい、ということで本日も動画を見ていただきまして誠にありがとうございました。